お見舞い花火大会誕生日月見、これだけイベントがあって進展がないってどういうことですか。ああもう本当にダメダメですね。さあやってみなさいよ。私にかかればどんな男も一コロって言うなら会長も一日で落としてみなさいよ。一コロとは言ってないです。他人事だと思って簡単に言ってくれますよね。体現相互もほどほどにしてほしいわ。かぐや様がやれって言うならやりますよ。やれるものならやってみればいいわ。お預かりします。スミシエハーサカさん。ピンポーン、よかった、覚えててくれたんだ。レジの列で話しかけられたら逃げようがないもの。確かに早坂はテクニックがあるようです。だとしてもあの会長を落とすなんて絶対にできっこない。それに比べて私が買う本は俗っぽくて恥ずかしいな。パソコンが好きなんですか。いや、ノートパソコンが欲しいんだけど、どれ買えばいいかわからなくて。この本屋カフェテリアもあるし、ちょっと教えてよ。うまい。まあ少しの間なら。やったー、会長でね、人手が足りない時にバイトでメイドやってるんだ。バイトなんだあれ。うん、よくもまあ顔色一つ変えずに大嘘連発できますね。大嘘つきですよ。それで今までは親のパソコン借りてたんだけど、やっとバイト代貯まったから自分のパソコン欲しくて。でパソコンでどんなことするんだ。レポートの作成とかができればいいんだけど。あ、動画見たい。動物の動画とか見ちゃうよね。だいたい動画は見れると思うぞ。よかった、じゃあデザインで選んじゃおう。てるなよ、あなたのパソコン自作 PC だってこと。結局効率的なんだよ。いつの間にか勉強教えてもらってる。私なんかそれしてもらったことないのに。いや、ほとんど教えることなんてないだろこれ。フィリスでもトップなんじゃない。毎日10時間くらい頑張ってるんだけど。あのスピー3時間も経ってんじゃん。何度か起こしてみたんだが。もうやだ、恥ずかしい。女の子放って帰るわけにはいかんだろう。勉強疲れは努力の証だ。白金くん、ねえ白金くん、試しに私と付き合ってみない。断りづらい告白が完成する。お願い早坂、私が悪かったからもうやめ。ごめん、俺好きな人がいるから。寝ながら祈ってますよ。よかった、恥ずかしかったし、最初からやりたくなんてなかった。でもかぐや様がやれって言うからやったんだし。あ、ごめんなさい。 Summer in the hills, those hazy days I do remember, we were running still. The whole